やる気スイッチ発見される。やらなければならないことがあるのに、つい SNS を見てしまう。なんとなく動画を見始めて気づけば1時間経っている。こんな時に欲しくなるのがやる気スイッチです。その場所はすでに分かっています。脳の中心に近い場所にある側坐核。ただこのスイッチはポチッとオンにはできません。最新の脳科学が導き出した答え。スタンフォード大学の教授が提唱するのは5分間動くこと。それこそが脳を覚醒させ、やる気スイッチを入れる方法です。とりあえず無理やりにでも5分間動く。 PC を開いて文字を打ち始める。本を開いて最初の1行を読む。動き出せば脳というエンジンは勝手に回り始めます。5分後にはしっかり集中モードに入っているはずです。